こんにちは。大工のシェランです。この壁の断熱工事終わりましたんでね、いつものごとくまずは床から張っていきたいと思います。今回のこのお宅はね、あまり木材は使いません。もう真剣材で1種類で張っていきます。ようやくね、中の動作をやっていきます。人によってというか方法の違いもあるんですけども、天井からやっていく現場、床からやっていく現場、それぞれあるんですけども、自分はね、どうしてもこの床からやっていく方がしやすいというかね、床張るまでに天井張った方が床の養生はしなくていいよって聞くんですけどね、自分はやはり床からやっていきます。このお宅は手張り工法で根太は打たないですから、これでもう玄関の上がりがまちを入れて床は張っていきます。まずはこの苦手な上がりがまちですね。玄関がまち、これがね、まっすぐじゃないんですね。直角でもないんですね。正面にトイレがあってね、斜めの壁ができて、そこを細い床張って渡ろうという、ちょっと変則的なこの玄関になるんですね。ですからこのかまちってね、直角でもない鈍角でこれ曲がっていくんですね。ですから直角よりも開いてる角度のものを合わせてね、なかなか至難の技なんですね。かまちの輪郭はね、こう今当てた手張りのコンパネの上で実際に寸法変えて形を決めていきます。まずその前にね、せっかく立ってる柱を抜いてるんですけどね、最初にこの柱どうする、立てんとくか、真柱でいこうかなんてね、設計士さんにちょっと聞かれたんですけど、全然ブレない柱が立てた方が仕事がしやすいかななんて思って立てたんですけど、壁が斜めの場合はあんまりちょっと意味なかったですね。しにくかったですね。ですから正面だけこの斜めに削り落としてね、作ってしまおうと思います。抜いた柱はね、もう一面だけこの斜めにするんですけども、なかなかね、ちょっとした勾配なんですけど、真ん中が一気には通らないんですよね。初めから電気穴でね、削り落とすっていうのもなかなかゴミばっかりできてね。ですから最大の真ん中と言いますかね、2寸5分6分落とせる真ん中で落としてやって、そして残った部分は電気穴で削り落とします。同じになってるでしょ。一枚はこうリンって巻いたんやね。だから木目おかしくね。じゃあだからこういう前のこの辺のマサのこの辺でマサってのはないんや。あえてこれは継ぎはぎにしてるの？継ぎはぎにしてあるよ。これは継ぎはぎのシートではなく継ぎはぎの柄ってこと？メーカーに聞いてくれ。それでは玄関がまちですね。玄関がまちは床板と全く同じ材料です。真剣材なんですけども、シート張りですね。流行りの色って言いますかね。そしてフロアと同じ木目でシート張ってあります。ですから床を張って仕上がった時にね、同じ材料ですから全く違和感を感じないと思います。捨て張り工法の場合は枝をかける場合と違ってね、玄関がまちが大きく沈み込むってことですよね。大きく炊き込んでやらないとこのお
はまらないってことなんですね。そこがなかなかねカマチを加工する上でしにくいんですよね。このようにこの大きく加工と思うとなかなかね糸付きでもダメですし、この丸のこでもダメやってことですね。ちょっと苦労するところですね。それではね玄関ガマッチを刻んでいきます。刻むって言ってもね、ただ押し切りでスポンと切るだけなんですけどね、スポンと切ってポンとひっつける、これがなかなかね角度の開いた米って言いますかね、とにかく直角の場合ですときちっとメッチを入れてねできるんですけど、これだけこの角度が開いてますとね仕口が正直なかなかできないんですよね。でましてこの真剣材シート張りですから、目地をやってキュッと斜めに突っ込んだ時はどうしても無理かかるんですよね。でそこに直射日光でも当たりますとね、どうしてもこのシートだけが無理かかってると伸びたり縮んだりね、絶対にトラブルと思うんです。今回はね2箇所の継ぎ手ですね。この部分は芋付けです。プツンと切っただけです。でもこのプツンと切るこの角度もね伏せ金というか自由金というかね金物で角度を拾ってやってその通り切ればいいんですけど、なかなか手で切るっていうのも難しいですね。で押し切りでこう切るんでも普通動作する押し切りではなかなかこんだけの寸法一気に切れないんですよね。これが一番自分の持っとる大きなこの押し切りになるんですけど、これやとなんとかこう切れるかなって感じでねだまし使ってやってみたんですけどね、これは苦労しましたね。なかなか合いそうで合いませんね、正直ね。ハマチはねもう L 型に作ってありますから、温度をつけてポンと置いて止めるだけです。でもこの止めるだけがね芋付けで止めにくいんですね。ビスで揉むということはもうどうしても引っ張るってことですよね。引っ張った場合に仕口加工がしてない場合はずれてしまうんですよね。そのずれを見込んで止めていくってついて当たり前って言えばそれまでなんですけども、本当にこの合わしにくいですね。そしてこの真剣材の難しいとこはね目違いですよね。たとえコンマ1ミリでもズレができた場合にもう直せないってことなんですね。もう今までのようにこの無垢材でした場合はねカンナでキュッキュッと削ればもうほんとスカッと治るんですけど、削ったらもう下地が出ますからね、削らないで上刃も面もズレがないように染める、なかなか真剣材ってね正直無垢材よりは難しいです。これで玄関が形になりましたね。
それでは床を張っていきます。床は俗に言う1尺の6尺300の1820ですね。フロアです。厚みも普通の 12mm シート張りですね。この板が6枚入ってます。それがね2枚ずつ柄が違うんですね。3種類あります。その人のセンスで貼っていけばいいと思うんですけども、この3種類どう並べるかですよね。正解はないと思うんですけども、自分は1種類ずつ通して貼りました。でも1種類の柄を並べてもなかなかこの木目ってね絶対合わないように作ってあるんですよね。それがまたどの柄も一緒だよ、そういう風に見せなくて、ちょっとでも自然の板に近いようにデザインしてあるんでしょうけどね。もうちょっとね木目は違っても白田の寸法がもうちょっと合うようにしてほしいような柄ですね。そしてねいつもと同じなんですけども、1枚目がこの肝心なんですね。で正直この今貼ってる場合ですと中間に壁があります。壁があるんで簡単にスポンと切ってもいいんですけどね、あえてこの筋交いとかそういうものを切り替えて1枚の板が通るように壁の中も貼ってます。というのは墨打ってありますけども、この目で墨で合わせて通すよりも実際の板を継いでズレがないようにしていくのが1枚目の鉄則ですね。これが今はいいですけど3枚目の廊下に行った時に必ず板が当たってきます。その時に1ミリでも狂ったらねずーっと狂ってしまいますから、とにかく実際にこの板同士を当ててねズレがないのを確認して貼っていきます。今回はこの木板と違ってね塗装はかけないんでウレタンボンド、そしてねいつものように38のタッカーで留めていきます。そしてこの玄関が町のね曲がった部分の床を貼ってきます。玄関が町でこれ苦労すればね必ずって言っていいほど床板も苦労します。でも今回は玄関が町だけにつければいい、後ろは壁になりますから、その点良かったですよね。これで玄関が町も後ろもなりましたらね、これ何枚作っても合わんでしょうね。人間や。このひっつける部分がね今回と違って出てる場合はつけやすいんですよね。カンナーでも何でも削りやすいんです。でもこのようにくの字に曲がってへこんでる、この場合だけですよね正直大工道具が使えない。こういう場所をつける場合はペーパーがいいですよね。まっすぐな毛にペーパー巻いてねくの字に曲がった一番コーナーを削ってやる。なかなかねこの大工道具でこういう部分だけはペーパーに書くことできませんよね。そして点検口はね1基目をしっかりとしてね、そしてフロアをまず外枠の寸法で一旦貼ってきます。そしてそのフロアの切れ端もね最後まで蓋を作りますから大事に残しておきます。
そして最後に点検口を取り付けていきます。今回のこのお宅の点検口は2つあります。というのは床断熱と基礎断熱と2パターンあるんですよね。ですから点検口の蓋にも断熱材がついてるタイプと普通の点検口のタイプと、2種類つけるようになります。ほんで行動的も全然違いますしね、付け方から見た目からもう全然違うようになるんですけども、用途に応じた点検口っていろいろあるんですね。まずは普通の点検口ですね。床を張った時にね、切れ端をほかさずに残してあります。同じ柄でこの蓋を作っていきます。でも必ず1枚ではできませんからね。でも2枚をね、この蓋の中心にピチッとこの寸法合わすってことはなかなかね、行く場合もあるんですけども、こういう風に捨て張りをしてある場合ですと大引きの位置も決まってくるし、この場合ですと洗面台とかね、いろんな兼ね合いがありますから、2枚がちょうど均等割りにはできない。とにかく柄が通るように作ってきます。こちらの点検口はね、断熱と気密の点検口になります。断熱と気密が伴ってるんですね。ですからこの見てわかるように下にサイドもついてますしね、止め方自体からビスを隠すようになってます。そして蓋にももちろん断熱入ってますしね。こちらの点検口はね、値打ちありますよね。それは値段も何倍ってしますから丈夫ですよね。やっぱ高い分ね、蓋の型紙がついてるんですよね。この型紙がついてるだけでね、蓋の取り合いというか取っ手の具合とかね、と楽ですね。これで玄関が町が入って1階の床全部貼りました。和風洋風どっちでもいけるようないい柄ですよね。以上、楽吉でした。